い、全然ね、あのここ3日ぐらいでこのままです。寝たきりです。寝たきりの星町です。ずっとね、あの起きてません。ここから一歩動かない。もうそろそろ死んでんじゃないかなってみこ思ってます。こいつそろそろ死んでます。みんな見てこうちゃんとね、整理整頓して入れてあげてんだ、みこ。あのね、これ増やしたの、ここもね増やしたわけよ。偉いでしょっていう感じで、まあ、ほぼ猫の家になっていると言っても過言ではない。そろそろ出てきてよスイちゃん、そろそろ出てきて。あんたお仕事ばっかやって寝てんじゃないのよ。こっちの生活どうしたのって。そろそろ猫の家にしていいかな。そろそろ猫の家にもしてもいいかな。みんな心配してるのよって。ちょっとわかんの気持ち。で見てほら、財産これ財産ボックスね。これ財産ボックス、まあ、今財産こんだけしかありません。金がないです。なぜかというと、何度もこの家をミコ燃やしてるからね。ヘリで何度もここら辺をね、ずっと燃やし続けてて。ここにね、あの、到着させたいと思って2回トライしたんだけど、2回とも爆破させるっていうね、ことをしてしまいました。すいません、皆さん。そちらのね、あの、スクリーンショットもね、あの、あります。みんな、その様子。はい、これです。はい。すいません。これです。このようにね、あの、燃やしてしまっているという、あの、現状。これ2回目です。こういう感じでね、あの、燃やしているというね、あの、さくらみこなんですけど。いや、燃えてんだよな。これで3000円ぐらいロスってんだよな。やっちまったわ。もうヘリ降りろ!やだ!ヘリ使いになるんや。俺はヘリ使いになるんやで。スイちゃん見に行こう。え?そんなに見たいの?あの、もう人ではないよ、あいつは。みんな。見てもね、ショック受けるかもしれん。スイちゃん入るわよ!入るわよ!スイちゃん入るわよ!ごめんね!みんながスイちゃんの顔見たいんだって!見たいんだって言ってるから。あ、見せたくないの顔。顔ちょっと今見せたくないのよ。ごめんね、みんな。ちょ、見せたくないみたい。壁に頭刺してるわ、これ。頭刺してるわ、これ。ねえ、ごめんね。せっかく遊びに来てくれたのに、ごめんね。スイちゃん起きて。ごめんね。今寝てるみたいなの。これ寄せ書き持ってきたので、お母さんよろしくお願いします。いいの?そんなうちの子。ごめんね。なかなか外に出ない子でね。ごめんね。ありがとうね。お友達来てくれてすごい喜ぶと思うわ。もうちょっと、シーズン3はちょっとね、休みがちになるって言ってたんだけどもね。ちょっと忙しくなくなったらまたね、あの顔出すかもしれないから、その時はよろしくね、仲良くしてあげてね。人がいないことをいいことに、おもちゃにする我らです。